後世を紡ぐ白兵戦能力 YMS-15 ギャン。YMS-15 ギャンはテレビ版機動戦士ガンダムの第37番登場するジオン軍のモビルスーツです。ジオンのマクベ大佐が登場し、ガンダムとの決戦に挑みました。西洋の甲冑をまとった騎士のような外観をしており、剣と盾と持ち、白兵戦に特化した機体です。今回はそんなギャンについて解説させていただきます。騎士リア少将へ男としてのメンツがある。ギャンはジオン軍の大手軍事メーカーであるツィマット社が第2期主力モビルスーツ開発計画に基づいて開発した機体です。宇宙世紀0079に繰り広げられた地球連邦軍とジオン公国軍の戦いである一年戦争において、開戦当初地球連邦軍に先立って人型機動兵器であるモビルスーツを運用し、戦争のやり方を一変させたジオン公国でしたが、地球連邦軍は V 作戦の発動によって RX シリーズのモビルスーツであるガンダム、ガンキャノン、ガンタンクやその運用母艦であるホワイトベースを建造し、ジオンに対抗しました。その結果、ジオン軍のモビルスーツの有無による優位性は崩れつつありました。そこで地球連邦軍のモビルスーツに対抗するため、ジオン軍はザクに代わる優れた性能の主力モビルスーツを開発するため、第2期主力モビルスーツ開発計画を立案します。この第2期主力モビルスーツ開発計画では2つのことがジオン軍からオーダーされました。1つ目は対モビルスーツ戦闘性能が高いことです。地球連邦軍のモビルスーツの性能の高さを目の当たりにしたジオン軍は、モビルスーツの性能の差が戦争の敗北に直結するという危機感を持ち、 RX シリーズの性能を超えるモビルスーツの開発を目指しました。2つ目はビーム兵器を携行可能なモビルスーツであることです。連邦軍の RX シリーズの中でもガンダムはビーム兵器を使用可能であり、さらに実弾兵器ではなかなか致命傷を与えられない装甲を誇りました。これらに対応していくためにはビーム兵器の運用が必要と考えます。 RX シリーズの性能を超えビーム兵器を搭載するモビルスーツの開発を目指すジオン軍が、ザクやグフなどを手掛けてきたジオニック社とズダやドム、ボッグなどを開発したほか、サブフライトシステムなどを生み出した推進機の技術に強いツィマット社の2社による開発コンペを行います。当初ジオニック社は MS-06R2P 高機動型ザク2ビーム兵器搭載型と YMS-14 先行量産型ゲルグを提出し、ツィマット社は MS-09R リックドムと YMS-15 ギャンを提出しました。開発当初は既存機であるザクとドムを改良して完成した高機動型ザク2とリックドムのコンテとなります。高機動型ザクは一部の性能こそリックドムを凌駕したものの、総合面では劣っていたことからリックドムが採用されました。その後ゲルググとギャンが完成しコンペティションを行います。その結果ギャンの運動性能は高く評価されたものの、ゲルググが次世代主力モビルスーツに選定されました。ギャンは格闘戦に対応するのに特化した機体構造になっているので、高い運動性とそれを生かした格闘戦性能を有していましたが、それゆえ多数の敵機を想定した空間戦闘能力は低く、また武装構成も白兵戦寄りになっているので、射撃兵装に乏しく、条件であるビームライフルの運用という点を満たせなかったので、総合性能に勝るゲルググが正式採用されました。ただしゲルググは基本設計はジオニック社が行いましたが、スラスターなどの推進機はツィマット社が開発しているため、当初からコンペの本命はゲルググであり、ジオニック社とツィマット社の両方の顔を立てるために行われたジオン軍の出来レースとも言われています。ギャンは地球連邦軍のモビルスーツとの近接戦闘を想定した結果、高度な白兵戦能力を有する機体として開発されました。近接戦闘を重点に置いた設計思想で作られた理由は、ビッグドムなどの重武装モビルスーツの支援砲撃のもとに敵陣営に突入し、目標の大火力を封じて格闘戦に持ち込むという戦術思想に基づいているからであるとも言われています。これが大人の戦い方というものだよ。ギャンは機体の特徴として流体パルスアクセラレーターを搭載しています。これはギャンの股間部に装備されている円筒形のユニットです。ジオン公国軍のモビルスーツの構造として、ミノフスキー・イオネスコ型熱核反応炉、いわゆるジェネレーターの内部で重水素とヘリウム3を反応させてエネルギーを作り出します。そして
ジェネレーターで生み出したエネルギーをパルスコンバーターによってパルス状のエネルギーに変換し、流体パイプから各部の駆動用シリンダーへ伝達するという流体パルスシステムによって機体を動かしています。GAN に搭載された流体パルスアクセラレーターはこの流体パルスシステムを発展させたものであり、ジェネレーターが発生させた余剰圧力を蓄積して必要に応じて機体各部に分配することが可能です。そのため駆動装置のコンデンサーまたはブースターとも呼べるものであり、逆部の反応速度と駆動力を向上させる効果を持ちます。この機構によって駆動系レスポンスの向上を実現できたため、GAN が優れた運動性能を獲得しており、劇中ではあたかもフェンシングのようなステップを見せる姿が描かれています。なお、過去に GAN の駆動方式が流体パルスシステムと明言されていないことから、GAN はガンダムなどに採用されているフィールドモーター駆動なのではないかという説がありましたが、マスターグレード GAN の説明書で流体パルスエネルギーを使用していることを示す内容が記述されました。その他の特徴として GAN がサーベルを用いた戦闘を想定していることから、パイロットの技量を補う操縦システムを標準搭載しており、白兵戦能力の向上に一役買っています。劇中では最前線のパイロットではないマクベが登場し、ニュータイプとして覚醒しつつあったアムロ例のガンダム相手に善戦したことから、GAN の白兵戦能力の優秀さが伺えます。なお、駆動力を向上させることに成功した一方で、GAN は全ての推力をランドセルに依存しているため、空間戦闘力はザク2を多少上回る程度とされています。武装としてはビームサーベルが目を引きます。ビーム兵器の開発で地球連邦軍に遅れを取っていたジオン公国軍でしたが、GAN はジオン公国軍で初めてビームサーベルの搭載に成功しました。GAN のジェネレーターではビームライフルを運用することはできないものの、ビームサーベルの運用には十分な出力を持っており、連邦製の標準的なビームサーベルよりも高出力のビーム刃を形成可能です。さらに GAN の腕部は専用ビームサーベルの運用を前提として、ザクのヒートホークを用いた斬撃のような攻撃よりも一つを重視した調整がされているので、特にリストジョイント部の稼働が拡大しており、さらに流体パルスアクセラレーターを搭載したこととも相まって腕部の伸縮レスポンスは当時のモビルスーツの中で最高クラスとされています。劇中では鮮やかな連続突きを繰り出す姿が印象的となっています。次にミサイルシールドです。ハイドボンドとニードルミサイルを内装する円形の専用シールドで、GANシールドとも呼ばれる攻防一体の装備です。基本的には一騎打ちを想定しているため広域な防御性能がありません。しかし白兵戦に特化しているという機体の特性上、防御装備としては十分な性能を持っているとも言える兵装です。防御兵装に火器を搭載しているため内蔵火器の誘爆の危険性がありますが、後年のモビルスーツではシールドに火器を搭載することは珍しいことではないので、相当分厚い装甲になっているのかもしれません。なお、劇中ではガンダムのビームサーベルでシールド表面を切断されるも誘爆しませんでしたが、誘爆を防ぐ装置が組み込まれているのか、それとも火器を全て打ち切っていたのかは不明となっています。搭載しているニードルミサイルは先端が尖った小型ミサイルであり、破壊力よりも弾幕の形成を重視していますが、可動部位に直撃させれば行動不能に追い込むことも可能な兵装です。なお、装弾数は56発説と60発説の2つが存在します。ハイドボンブは搭載数が12機または25機と言われており、目標に接触すると起爆する仕様の宇宙機雷の一種とされています。搭載場所がシールド内に搭載されているという説と、シールド裏面に格納されているという2つの説がありますが、もしシールド裏側に格納されているのであれば、万が一誘爆すると磁気の腕部が吹き飛びそうな気がするので、堅牢な装甲を持つシールド内に格納されていると考えた方が無難かもしれません。劇中ではテキサスコロニー内部にハイドボンブを散布して罠として使用しています。劇中ではGANにはマクベが登場しました。サイド5中域で配下のリックドムを使ってガンダムをおびき出し、テキサスコロニー内での戦闘に持ち込みます。テキサスコロニーのエアロックに爆弾を仕掛けたり、コロニー内に浮遊機雷をばらまいたりと様々な策を弄し、ガンダムとの一騎打ちに臨みました。ガンダムの主力兵装である
ビームライフルの弾切れを誘い白兵戦に持ち込んで先制することには成功しますが、マクベは最終的にガンダムの二刀流のビームサーベルで胴体を切断され撃破されてしまいました。あの壺をキシリア様に届けてくれよ。あれはいいものだ。ギャンに登場していたマクベはキシリアザビ配下のジオン公国突撃機動軍大佐です。地球侵攻作戦でキシリア直属の戦力を指揮してオデッサを制圧し、オデッサの基地司令として膨大な鉱物資源の管理を統括しており、第102採掘基地がガンダムに襲撃された際はアッザムで応戦していました。しかしマクベは武人ではなく文官肌の気質を持った人物として描かれています。地球連邦軍のエブラン中将に内通を促すなど策謀家として活躍しており、計算高い性格の上に情が薄く官僚的で政治的な駆け引きには長けるものの、任務達成のためなら手段を選ばない面も見られました。ガルマザビの仇討ちのため地球に降下したランバラル隊へ十分な補給を約束するも、ランバラルがキシリアと対立するドズルザビの部下という政治的な理由から約束を反故にしたり、オデッサ戦に備えて黒い3連星を迎えるもホワイトベースを軽視するがゆえにガイアと対立し、武人的な考えを否定する様子を見せました。その一方でジオン軍は複数の企業から機体や弾薬を購入していたので互換性や運用性が悪いという弱点がありましたが、それを改善するために部品や操縦系の規格などを統一し、現場での整備性や運用面でモビルスーツを扱いやすくする統合整備計画を策定するなど、官僚的な仕事では高い能力を発揮しました。最終的にテレビ版ではガンダムとの戦闘で命を落としたマクベですが、劇場版ではギャンとガンダムの戦闘は登場しておらず、最終戦のソロモン戦でゼナとミネバと脱出する際にセリフがあり戦死していないとされています。その後ジオン残党がアクシズへ向けて敗走した後の話を描いた機動戦士ガンダムシャーズ・リレイティッド・アフェア若き彗星の肖像では、脱出の際にギャンに登場してゼナとミネバの護衛に回るマクベの様子が描かれています。また機動戦士ガンダムジオリジンでは狡猾な策士という性格は薄れており、オデッサ作戦でしんがりとしてギャンを狩り地球連邦軍の艦隊と戦いを繰り広げる様子が描かれています。ジオンはあと10年は戦える。ギャンはゲルググとのコンペティションで敗れたので、試作機が1機または3機のみ製造され、そのうちの1機が専用機としてマクベの元に送られたとされる機体です。その人気の高さからゲーム機動戦士ガンダムギレンの野望シリーズなどでは、もしゲルググではなくギャンが正式採用されていたらという設定のもと、多数の派生機体が存在しています。また MSV シリーズでは試作された3機のうちの2機をジオニック社とツィマット社の協力のもと回収したギャン・エオースが登場しており、さらに一年戦争末期にはゲルググの後継機にギャンの格闘能力を付与して生み出されたとも言われるガルバルディアルファが存在します。アニメでは機動戦士ゼータガンダムガルバルディアルファの後継機としてガルバルディベータが登場し、さらに機動戦士ガンダムダブルゼータではギャンの設計思想を受け継いだ機体として R ジャジャが開発されるなど、ゲルググとのコンペで正式採用が見送られたものの、ギャンの思想を受け継いだ機体が多数登場しています。これらのことからギャンの人気やその白兵戦の性能の高さが見受けられるのではないでしょうか。余談ですが、機動戦士ガンダム記録全集5や機動戦士ガンダムストーリーブック内の富野監督が描いたラフデザイン集によると、ギャンの初期案では白磁という名である。ギャンはゲルググに予定されていた名称とされています。またギャンは機動戦士ガンダムの公式ホームページや劇中の内容などではマクベ専用機とされています。もしかするとアニメ公開当初は1機のみのマクベ専用機として登場するも、その人気がゆえに派生機体を生み出すためゲルググの共作機という設定に変化していったのかもしれません。ギャンは私用に開発していただいたモビルスーツだ。今回はこれで以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。